を図るに来ております。さあ、黙々と選手が入場してまいります。グリズリー岩本、バイソン木村、そしてアジャ、本日であります。まずグリズリー岩本が、そして最後にアジャコング、そういう感を持って登場。あれ、バイソン木村が何でしょうか。アイスホッケーのスティックでしょうか。変わった狂気を持って入ってまいりました。さあ、変わった狂気が今臨場を待ち構える中、これから舘野伸雄、メドゥーサ、そして前田薫と入場してまいります。赤コーナーであります。前田が新春胸を張って今先頭を切って入場です。続いて舘野伸雄、最後に華麗なメドゥーサ登場いたしました。バイソン木村がアイスホッケーのスティックを持って登場しておりますが、どういった使い方をするんでしょうか。華やかに6人タッグマッチです。まず前田、声高らかに紹介されました。オールパシフィックチャンピオン、ベテランが次々に引退する中、依然として今シーズンも大いに活躍が期待される舘野伸雄を選じてやります。クリスマスにはアメリカに帰ってまいりました。今年もまた1年日本のリングで頑張るメドウサ。さあ、バイソン木村、紹介に今眼鏡を外しております。そしてアジャコング、これまたニコリともいたしません。いよいよ貫禄を待ってまいりました。グリズリー岩本、そしてレフリーがなんと阿部史郎であります。まあ、最初はこの阿部史郎という人もね、真面目な顔でやってるんですけども、おっと、ちょっと舘野伸雄が挑発いたしました。こういった挑発がどうなるかですね。もう阿部史郎には触られるのも嫌だと、こういった感じの舘野なんでしょうかね。そうですよね。あの、あっこちゃんなんか分かるでしょ、気持ちとして、はい、この男性には触られるのも嫌だと。はい、あります。あります。はっきり言っちゃいましたですね。さあ、まあ、あの、一応ね、獄門としてはね、阿部史郎に触られても文句は言えないんですよ。親戚ですからね。お父さんとは言いませんですけどもね。さあ、試合が始まりました。今日のこの30分日本勝負6人タッグマッチは荒れそうな雰囲気であります。まあ、あの、本部席の三宅アナウンサーはほとんどの、声も出ない状態でありますが、あの、そろそろ今のところ何もありませんか。あの、先ほどですね、ちゃんとアジャがですね、あの、挨拶に来てくれました。そう、あの、いわゆるガンをつけに来たという。ガンをつけに来た。あの、じっとね、見つめてましてね。あ、そうか。元のあの、阿部史郎がですね、何やらね、もそもそ話をしてまして。あ、そう。私の方を指さしまして、何事か言ってましたよ。なるほどね、牽制されてるわけですね。でね、あの、昨日、あの、マラソンがありましてね、はい、女子プロレスも行ってきたんですけどもね、黒いの、松葉杖ですか、はいはい、あれを昔使ってましたね、バイソン木村が、はいはい、あれが立てかけてありましてね、うん、その横にあのアイススティックがあったんですよ、アイスホッケーのスティック。はーはー、これって何使うんだろうなと思ってたんですけどもね、今日持ってきましたね、これね。持ってきたね。硬いですよ、僕昨日触ってみましたけど。いや、アイスホッケーのスティックっていうのはね、大変なんだ、硬くて怪我をしますよ。あんなので殴られたらしないところの騒ぎじゃないですかね。そうそう、うん、だから僕はちょっと考えましたけどもね、あの、なぎなたに似てるでしょ。で、なぎなたっていうのはほら、女性の昔から武器じゃない、はいはいはい、ですからね、なぎなた流の使い方をするとね、しないとなぎなたで、これはちょっとね、脅威ですよ。それは篠野さんね、はい、自分がやられないからそういう簡単なことが言ってられるんで、ね、あ、そうかそうか。受ける方の美はね、冗談じゃないですよ。はい、すいませんでした。三宅君大丈夫か。この投石の前だ。いきなりメドウサ、おっと、決着か。あ、スタンドの中に入ってきました。アジャコンが暴れまくっております。新進を暴れ、そして三宅君行ったぞ。三宅君行ったぞ。おーっと、三宅君が今捕まった。あーっと、本部席から今
引きずり出されまして、キックを極めております。キックを極めております。いきなり行きました。いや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 、陽動作戦がありました。最初スタンドに入ったアジャコング。しかし、メドウサが助けに行った。メドウサが助けに行きました。これはリアックにとっては大かった。と1点。今度は、アジャコング。おー、三宅くん。なんとか三宅くんを助けてもらいたい感じがしますけどもね。三宅くんが引きずり出されております。本部席から引きずり出されました。なんということ、90キロの体が今宮部君の上に乗りました。そして今度はメドウサが、あっとその上になんとか白野さん折り重なっております。これはちょっとレポーターとしての仕事が難しくなりました。三宅君完全にやられました。あれ三宅ちゃん、いやこれだから本当に夏君が真剣に心配しますか。とりあえずあのリング上試合が始まっております。倒れちゃってますよ三宅さん。三宅君はほとんど失神状態だ。しかもリング上は監督が早く入っております。さあ三宅君の負傷には全く関係がありません。リング上試合が続行されております。さあそしてメドウサが出ていった。メドウサが出た。カテノが出た。今度はカテノ、そしてグリグリ上の対戦になっております。ジューとキックが入る。そしてどうするか、フレンドスターであります。おーっと危ないぞ。バイソン木村スティックを持って登場しようというところ、お客様が沸いております。6人タッグマッチ30分1本勝負、後楽園ホールであります。新春の後楽園ホールの戦が展開されている。三宅くんがやられてしまいました。え、三宅くんがですね、どうもあの本部的にいないんですけどもね、はい、今連れてかれちゃったんです。今ね小林ディレクターからね私の連絡入りまして、どうやら退場しちゃったみたいですね。控え室に連れて行かれましたね。ちょっと心配になってまいりました。いやよくやっているだけに、こういったしない攻撃はちょっとメドウさんかわいそうな気がいたします。もう精一杯おしゃれしてリングに登場してきて、すぐにめちゃくちゃになっちゃうんだから、はい、アッコちゃんちょっと静止できないね。ちょっとあれはひどい、はい、こういったね綺麗な人を見るとね、獄門刀っていうのは一層ひどい攻撃をするんですけど、まあ三宅君が決して綺麗というわけではありませんけどね。いやいやいや、これは例外ですけどもね。よくそんな後輩、冷静でいられます。いやいやいや、私今三宅さんのこと心配で、アッコちゃんちょっと心配なんでね、うちの後輩控室で何してるか見てきてくれないかな。三宅さんですか。三宅君をちょっとね、ちょっと見てきます。もうあのだいたい良くなったら早く本部的に帰ってくるの連れてきてください。はい、あれねそのままねずる休みする傾向もありますからね。ちょっとあのちょっと控室行って連れてきてくださいよ。いつまでも休んでるなって。じゃあ今度行ってください。あの人のレポートがないとね、僕もなかなかあの実況中継を続けられません。さあ試合は獄門刀が登場いたしました。青コーナー、そして縦野則夫選手が登場しております。赤コーナー、6人タッグマッチ、まだ決着がつきません。さあ前田とアジャコングが対戦しております。ジャガー、はい、アジャコングに対する期待みたいなもんが、ジャガーはどうなんですか。目いっぱいありますね。目いっぱいある。あの逆を面白いキャラクターにさせてもらう、あの今までにない色っていうんですか、ええ、あのダンプも面白かったですけどね、はい、まあ、あのブルーとかそれぞれ違いますよね、また新しい何ていうのかな、はい、主役っていうものを出してくれるような子だと思ってます。そうですよね、ええ、あのダンプの場合はね、ええ、確かにあの凶悪さではやはりナンバーワンだったかも分かりませんけども、やはりアジャコングのが迫力っていうんではあるんじゃないですか。そうですね、あの技を持ってますからね、また見せ方が違うんじゃないでしょうかね、はい、あれ三宅くんいないんだけども、本部席に今度はどうしたの。三宅さんがね、夏君が座ってくれたの。三宅さんが持っててダメみたいですね、やはり。はい、だから私が代わりやるしかないでしょう。いやー、ええ、レポーターできる。はい、三宅さんがね出たいって言ったんですけど、休むように言いました。さて皆さん方、私夏君がなんとゲストからレポーターに変わります。人の座を奪うには積極的な、ええ、それはちょうどいい具合に三宅さんが倒れましたからね。困ったもんだね。いきなり夏君が早くもねレポーターの座を奪おうとしておりまして、やはりこのね、はい、放送席の、はい、なかなかあの、あれですね、生存競争も激しくなりましたですね。じゃあそこでね、はい、気がついたことがあったら夏くん、はい、何でも一つ報告を入れてください。メドウサがやっぱりさっきの市内で撃たれた後がね、うん、かなりやはり痛そうですね。あ、そう、はい、その程度じゃダメですよ。千代野さん、はい、三宅さんに似た人が帰ってきましたけど、ではほら夏くんがそこに座ればね、三宅くんだってね、お前やはりずる休みできないよ。無理しない方がいいよ。三宅くんが今放送席本部席に帰りましたか。三宅さん帰りましたけど、ねうんうん、シャレにならないって怒ってます。シャレにならない。いやいやいや、アッコちゃんありがとう、大丈夫だった。なんと
力されてたってね、なんとか勝ってきたね。大丈夫かな、でも、うん、あの人はね、どちらかと不適されてね、そのままね、もうできたらあの本部席に座らなくてもいいんじゃないかなんていうところありますんでね、ありがとうございました。じゃあ、あのどうぞ、いや、夏さんどうぞいらしてください、一緒に、はい、おーっと、今度いった、早かった、またも圧倒的な早くのカウントスピンが入ってしまいました。この試合は30分日本勝負、今みたいなカウントで決着がつくっていうケースがこのところちょっと安倍さん多いんじゃありませんか、安倍首相の場合、ね、ちょっと不透明な決着ですよね、あれはね。そうですよね、いやー、CWA の試合でもそうだったんですけども、こういったことで勝負がついたんじゃ赤コーナーなんともね、残念です。